5パー。どうもじゃあ、篠原です。今回はですね、あと10日、センター試験まであと10日で、あと点数を 5% 伸ばす方法ということで紹介したいと思います。篠原はですね、まあこれまでこの方法で、まあ実際直前期に9割乗っけて本番でも9割を取ったし、あるいは去年自分の生徒に対してですね、こういう結果を出してきてるので、まあ一応この方法をやってもらったら、まあ損はさせませんよと。まあ、信じる者は救われる。信じる者は救われるなんていうね、宗教的なことは言いません。もう俺は宗教家じゃないんで、受験戦略家なんで。なので、まああくまで、俺のね、これまでの経験上、こうやれば一応最後の 5% もう一声伸ばせるっていうところをね、紹介したいなと思います。まあ最後の一歩、最後の一歩をじゃあどう踏むかというところになります。で、まず一つがですね、一番大事なのがこれなんですよね。できない部分を特定すると、何をやるべきかっていうのを特定しましょうというのが一番大事です。というのも、もうね、あと10日って決まってるんですよ。どんだけ勉強しようと思っても、あと240時間なわけですよ。で、まあ実際には睡眠時間ね、ある程度取らないといけないから、まあ、1日6時間寝るとして180時間ぐらいですか。で、まあ、飯も食うだろうし、まあトイレも行くだろうし、いろいろあって、まあ、150時間、マックス勉強できて150時間なんですね。で、この150時間何に当てるのが一番コスパが高いのかというところを考えるのが、このできない部分の特定というところになります。で、例えばなんだけど、まあ、そのね、数学とか150時間頑張ったところでみたいなところがあるわけですよ。150時間頑張ったら、じゃあ何ができるようになるのか、だったりするんですよね。で、あと 5% って1問か2問当てればいいんです。1問か2問当てたら 5% って伸びるんで、どの1問、どこの1問をきっちり取りに行くのかという話をするのがここなんですよ。で、これって、じゃあ具体的にどう特定すんねんというところなんだけれども、やっぱまあ一番は社会だよね。一番は社会あるいは理科ですね。特に理科基礎ね。理科基礎は伸びるぞ。理科基礎はここの段階でグッと伸びるんで、あと10日あればもうきっちり点取れるようになるので、社会とか理科の暗記はね、きっちりやっていこうというところになります。ただし、まあ俺が教えてて思うのが、例えば社会でも9割いってますとか、理科基礎でまあ結構取れてるみたいな人って、まあこれ覚えたところで多分出ねえぞみたいなのがあったりするんですよね。で、そういう場合、経験上ちょっと減らして、まあこの社会理科ではなく別のところをやれっていう風に指示することが多いです。で、まあ、二つ目の基準としては一番点が低いやつね。一番点が低いところは一番伸ばせます。一番低い、一番取れてない、ところ、まあ、教科であり分野ですね。一番低い教科分野というのをやるというのが一番、まあ、点数が伸びやすいというところになります。はい。で、あと三つ目が、まあ、好きなところですね。好きと、思うところ。あるいは全く別の発想で嫌い。嫌いなところですね。まあ好きなところは、この最後の10日間のイライラしてる時期に、まあまだね、勉強しようという気になる教科だからっていうところ。で、嫌いっていうのはあれですね。嫌いだから大して勉強できてないから、多分やってねえんだろうなとかって、そういうところですね。これはまあ、俺の場合は、そいつの性格によって変えてますね。あ、こいつ苦手に対して向き合う勇気があるなってやつは、もう好きなことやりやって。最後の、まあ、10日ぐらい、まあ、好きなことやればいいんじゃないっていう風に言います。で、逆に、あ、こいつ逃げてんなと。まあ、わかるんですよ。まあ、俺は教育の天才なんで、わかるんですけど、あ、こいつ逃げてるなって思う場合は、お前さと。嫌いなところで落ちるのが一番ムカつくだろって言ってます。だから、まあ、これやっとけという風に言ってますが、まあ、基本的にこういうね、基準で選んでもらったらいいんじゃないかなと思います。まあ、一番いいのはね、やっぱ自分の一番信用できる先生に聞くことですよ。信用できる先生が一番そういうの分かってるんで、まあ、その信用できる先生に、まあ、聞いてですね、俺あと10日何するべきですかねと。まあ、これじゃないって言われたら分かりましたと。言ってやるっていうところですかね。はい。で、二つ目が暗記しましょうというところになります。これね、暗記しないとダメなんで、まあ暗記しましょうと、覚えましょうということですね。あとまあ150時間ぐらいの勉強時間、問題演習する、それも大事ですが、感覚忘れないようにね、するために暗記、演習も大事だけど、まあ、覚えるということが一番点数になるんで、まあ覚えましょうというところになります。で、最後にミスキルするってことなんですけど、これに関しては、この動画の動画概要欄、この動画の動画概要欄に、
復習するときのツールとしてこういうのやればいいですよっていうリンク全部貼ってます。なのでそれをねうまく使って、このまあ最後のね自分のその暗記だとか、できない部分の特定そしてそこを習得するっていうことにまあ役立ててください。いやこんなものをねその作ってわざわざシートを作ってまあ公開するってやっぱね俺は優しすぎるよね。多分サンタクロースの次に優しい子供に優しいのが俺ですよね。やっぱりね、まあ俺が死んだらそこから多分桜の花が咲くと思うんですけど、まあそれがこのミスキルシートです。まあ単純にあのミスをキルするからミスキルシートなんですけど、まあこのミスったところですね、このミスったところを書き溜めて、で、それをキルすると、一個一個潰しているっていうミスキルシートっていうのを作って、まあ俺の塾生とかにはね、配ってたりとかするんですが、まあリンクでね、もう PDF 公開してるんで、それをぜひ、うまく使ってください。別にまあ 100% 使えたわけじゃないんだけど、せっかくあるんで、まあ使えよっていう話ですね。で、これをやってもらったらですね、確実に1問2問解けるようになりますなんていうことは言いません。俺は、まあ別に、宗教家じゃないし、詐欺師でもないし、未来から来た未来人でもないんで、あくまで現実に即した教育の天才なので、これをやったからって言って、絶対取れるようになるとは言わない。なんだけれども、これをやらないと多分伸びないです。これをやらずにがむしゃらに演習っていうのは、まあちょっとね、きついかな。だからそのできない部分っていうのを見つけてそこをできるようにしていく、まあ問題演習を暗記してそれを書き溜めて覚えるということをやっていく以外に多分方法がないんじゃないかなと思います。せっかくねもう去年俺結果出してるんで、まあ多分今年も結果出すし俺自身ももういい結果出してるんで、まあその人間がやってきたことと同じことやれば多分大丈夫だから、まあやれというところですね。まあ頑張ってやっていきましょう。ということでね、あと10日であと 5% 伸ばす方法について紹介しました。1問2問ね確実にできるようにしていこうというところですね。男子3日合わされば刮目してみよう。あと10日あるってことはあと3回チャンスあります。あと3回刮目目がカッと見開けてみないとまあいけないような進化をする可能性があなたにはある。男だろ頑張れ。あ、でまあ、女の子はね、そうだな。男なんかに負けんな。頑張れということでした。今回のはこれで以上です。ご視聴お疲れ様でした。